ちワンハッシュセシル、イエーイ。ということで今日は男の子のセシルを斉藤さんで顔出ししてもバレない説。やっほー、どういうこと。おもろそう。セシルちゃんはね、こんな可愛いんですけど男の子じゃないですか、実際。そう、いいじゃないのよ。大丈夫大丈夫、落ち着いて、分からないよね。こんなに可愛いのに。こんなに可愛いんですけど男の子なんですね。ね、あ、大丈夫。あ、隠れてないよ。全然隠れてないよ。カメラの、ね、ASMR かもと。ASMR じゃないよ。斉藤さんにはビデオ通話みたいな機能があるので、セシルちゃんの声だとワンチャンバレちゃう確率があるんで、私がもしもしみたいな可愛らしいのになってるので、その後セシルちゃんを顔出しして、それでも向こうが女の子だと思うかっていうことですね。騙していこうぜという。騙していこうぜ。もうね、普段セシルちゃんって呼ばへんくせに、こういう時だけちゃんつけてる。セシルちゃん、猫かぶり、えい、猫かぶり、だられっこかぶり、よっしゃ、乗ってこいよ。いつもあんたが乗ってくんのよ。セアブリ。じゃあ早速お願いします。いきます。もしも、何それ。カメラオンって書いてある人は結構だからそこはもう私が出る。そうだ、うん、さらっといくよ、2回目。すごいじゃん。もしもし。もしもし。何してたんですか。今。うん。ネットでコラボした。カメラ写真も。いけますね。本物。美人。どういうこと？本物？そろそろ声バレてきた。大丈夫？声バレてる？でも違ったね。でも一回さ、ももはばやってみたら。オッケーオッケー、見せてくれ。どこ？翔くん。えなあ、もう何や。中な、10代だ。こんにちは、聞こえてますか？聞こえてます。あ、よかったです。斉藤さんよくやるんですか？はい。結構話すの好きなんですか、人と？まあまあ。うん、あ、顔出ししてみてもいいですか？はい、いきますね。いいですね。ありがとうございます。おい、ふざけんな。10代です。10代。もしもし。もしもし。何歳ですか。18歳です。何歳なんですか。僕14です。顔出しとかって普段する。顔出しはしないです、ね、私だけ顔出して話してもいいかな。いいですよ。あ、じゃあ。え、めっちゃ可愛いって。顔出す人初めて会ったんで。え、本当に。はい、可愛い。はい、可愛い。はい、タイプだったりする。声なんか、なんか声あった。え、なんかちょっと、はい、もしかしたらバグで遅れてるのかも。なんか電波が斉藤さん悪いっぽくて。え、なんか SNS とかやってるんですか。顔的にってこと。あ、そうです。いや、顔的にっていうかも、ごめんごめん、声直った。なんかさっきから声おかしいな思ってて、声戻った。ありがとう。かわいい。かわいいですね。かわいいです。かわいい。どっからどう見ても女の子よね。 100% 信じます、たぶん。 100% なのか、たぶんなのか。通信が途切れました。悔しいな、今の。付き合いとかもせえへんのに。え、そうやで。中2なのよ。犯罪犯罪。中2なのよ。さすがに犯罪犯罪。犯罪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 犯こんにちは。なまってる。なまったの。え、なまったの。え、もしかして女の子じゃなくて男の子ですか。そうです。同じだ。しゅんくん。何する。今ゴロゴロしてた。コールする。これ。もしもし。何して。
もしもし。何してたの？ムラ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 してたの。特にどういう？カメラつけていいの？あ！なんで急に幼児になった？リョーマ。もしもし。何してますか？ちょっと一人で食べてた。何食べてた？ポテチ。そっちは何を食べてた？なんでねん！刑務食事中なんて走ってないのよ。何食べてたじゃないのよ。やっぱママはうまいよ。ぶりっこするわ。ぶりっこするわって一回も成功してないからさっきから。もしもし。こんにちは。こんにちは。何歳ですか？23。え？同い年です。めっちゃ声若い。え、本当ですか？私同い年の人と初めて会いました。え、結構斉藤さんはやったの？本当にたまにしか開かなくて、今日たまたま開いたらお兄さんに当たったって感じです。マジか。え、だからめっちゃ嬉しいな。友達とやってんの？一人だって。今一人。あ、そうなんだ。そうなんだよ。うん、そう、実家でやってる。実家でやってる。そう、お母さんとかは下にいるんだけど。それめっちゃ勇気ある。え、本当に？でもお母さんさ、フィリピンだからさ、なんか、そうなんだよね。おい、うん、ちょっと待ってね。おい、あなた何してろ。ちょ、待って。おい。お母さん、本当に待って。え、ノックしてって言ってんじゃん。おぽろ、入れなさい。だからお風呂は今じゃなくていいじゃん。おぽろ入りなさいってさっき言ったんでしょう、ね、私。お母さんなんか急にお風呂なんか。おぽろに入りなさい。お母さん本当にごめん。だ今はやめて。タオル渡すから。おぽろ入りなさい。本当に今さ。誰これ？あなた誰？お母さん。あなた誰なの？ほらリュウジの方行ってたよ部屋に。誰？リュウジの方の部屋行って。やめろね、私一回行こうから。うん、やめろね。分かったよ。ほんとごめんね、なんかお母さんノック出して勝手に入ってくるんだよね、癖で。おい、お前今お母さん怒ってたけど。ユージ、お前今お母さん怒ってた。ユージ、自分の部屋に戻ってって言ってんじゃん。お前早くお風呂入れよ、じゃあ入れよ。お姉ちゃんの方の部屋に、お姉ちゃんなんで来てんの？ユージちゃん、ユージ。だから、ほんとにごめんね。楽しみすぎて趣旨が分かんなくなってた。最後もう一回やりたかった。カメラ止めたらもう一回だけやろう。絶対参るよ。絶対参るよ。ということで今回の企画はセシルちゃんは女の子に見えるでした。やだ、見えてたんや。全員からしても可愛い。セシルちゃんが可愛すぎると思ったらチャンネル登録、高評価、コメント、その他 SNS フォローお願いします。よろしくお願いします。せーの、花形。あんた言うてなかったな。ほんまにバレた。ほんまにバレたじゃないのよ。